にしははじめまして。いろいろざまお世話になります。本日は自己紹介させていただき誠ありがとうございます。2018年にシャンシーの音楽校を卒業し、当時大学の学部1年生まで修学しました。そしてコロナウイルス感染の患者さんを対応するボランティア活動に1年間参加しました。ただのボランティア活動なので収入は取れなかったです。ボランティア活動で福祉労基校の福祉を横断したり修理したり、患者様のお手伝いことの経験が十分受けるようになりました。2023年8月にJFT に士官と介護特定技能士官を合格しました。大学の履修科目は数学英会プログラミング情報授業を多く履修した。その知識を生かして将来自動車整備インターンシップ理学や仕事に手伝うと考え、橋の工業大学の特定技能エンジニアの面白に気づきました。これから自動車整備工場でも自動車整備の分野を学び、アルバイトを実施しています。来年道徳で自動車整備合格に目標して終わる頃から日本で10年以上働きたいと思い、また特定技能2個まで日本でまだまだ学びたいことがたくさんあります。御社で自動車整備技能者としてスキルを生かして自動車オーナー様をいいサービスを提供し、日本の人で不足問題をソリューション用の課題解決に貢献したいです。御社へ応募させていただきます。どうぞよろしくお願いいたします。